はい、皆さんこんにちは、りょうです。先日の Q&A のコメントにですね、新たな質問をいただきました。ありがとうございます。コメントをちなみにいただける方が私は嬉しいです。見て反応があるっていうのは動画投稿者として一番ね、ありがたいことなんだけど、まあ、それは置いといて、まあ、比較的長い期間私もやってるんだけど、りょうさんのサブアカ見てたら、すげえ、育ってるように見えるんだよねという話。まあ武器凸、宝物凸、ソレポンの強化とか、まあエーテルの具合もあるのかもな、と思うんだけど、まあその効率的にというか、意識的にやってることありますかっていう質問をいただきましたので、久しぶりに無課金育成論の第2弾やっていきたいなと思います。無課金育成論っていう動画も私昔出したんだけど、無課金のアカウントをなぜ育ってるのかっていう話とか、まあ、比較的直近で始められた方は多分見てもらったこともないかなと思うので、改めてなんで私がこのアカウントを、未だにプレイをしているのかっていうところの話もちょっと改めてしておきたいんだけど、私、その全コンテンツ採用型おすすめ英雄っていう動画を、まあ、メインのね、私が一番力を入れて作ってる動画として上げさせてもらってるんだけど、その動画っていうのは、このサブアカがいかにうまく進められるのかっていうのと、まあ、イコールの内容になってる部分っていうのが実際あります。で、要は私のメインアカの育ったキャラクターとかの、要は反省だったりとか、あ、これは良かった、あ、これはやっぱ育ててもあんま使わなかった、いろんなところの要素で、あと攻略する上で必要なギミックに対応できるだけのスペックを持ってるかとか、長期的にそのキャラクターが本当に運用可能なキャラクターと言えるのか、そういったところに主軸を置いて、育成していくっていうのをコンセプトにやっています。だから、私のこのアカウントっていうのは、要は私の金スレに対する一つの答えというか、まあ、向き合い方というか、そういうものを含んでいる部分っていうのがあります。まあ、結構雑にプレイはしてるんだけど、キャラクター育成とかの方向に関しては極力間違わないようにやろうと進めています。まあ、無課金アカなんだし、好きに遊んだらっていう考え方ももちろんあると思うし、それも一つの答えかなと思うし、別にその効率よく遊ぶことだけがゲームの面白さではないんだけど、まあ、やっぱりその効率を意識して育てるとかっていうのを念頭に置いた動画を出している以上、やっぱりこのアカウントが効率的でないと、ちょっとちぐはぐだよねって感じが自分の中にあるので、そういう思いで、キャラクターの選定だったりとかっていうのを私なりには行っているつもりです。はい。で、最近その VP 方面に力入れ出してるっていう話を、動画の中でもね、ちらほらさせてもらってると思うんだけど、なんで VP 方面力入れてるのって言われたら、やっぱ、無課金で遊ぶ以上、いろんなコンテンツ遊びたいじゃん。いろんなコンテンツ遊びたいよね。私はメインアカっていうアカウントの存在があって、そっちでも十分すぎるぐらい遊んでるから、別にサブアカで正直オーナーで勝てなくたって、別にどっちでも正直言うといいんだけど、これを無課金者の人に勧めるってなってくると話は別だよね。やっぱ無課金の人でもいろんなところを工夫して遊んでもらえたら、このゲームの本当に面白いところの要素をいっぱい多分お伝えできるかなっていうのがあって、このアカウントを運用している部分があるので、やっぱり私の無課金のこのサバカじゃん。でも、それなりにまあ戦えるのかなっていうのとかもお届けできたらいいなと思ってやっています。要は、効率的に本当に育成して余すことなくコンテンツを消化できたらいいなっていうふうに思っている。まあ、それがまずベースにあるっていう、そのお話だけちょっとさせていただいておきます。はい。で、まあ、どのぐらい育ってるのか改めてちょっとまじまじと見ていこうか。まあ、ライブ配信とか見てくれてる人はなんとなく、わかると思うんだけど、まあ今んとこ2小学のキャラクターこんだけです。15体かな。で、1小学が16体。まあ1小学はそんなに俺は重きを置いてないから、まあ、ぶっちゃけここだよね。2小学のキャラクター、ざっくりこんなもんです。2の20のキャラクターが今11体かな。で、2の19、17、17、17って形になっています。で、まあ基本的にはだけど、キャラ選定っていうのにまず一番重きを置いているところと、もう一つは基本的にはだけど、PVE の攻略が、十分にできることっていうのを念頭に置いています。キャラクターの選定はね。で、まあ、わかりやすいところでいけば、まあ、グレモリとか。あとは、まあ、私の PVE のメインは、どっちかというと、少し前まではカーセルだったかな。通常カーセル。で、昔はマーセル使ってた。カーセルが修正入る前ね。マーセル使ってたし、それよりもっと前はって言われたら、チェイス使ってました。また一小学まで戻ってるけど。って感じです。で、それよりも大事なのって、こっちだよね。サポ。
メインディーラーはもう環境キャラクター使ってください。もうそれが一番無課金勢にとって負担が少なくて済みます。でその効率の良さを自分の遊びの部分に回せるっていうところがやっぱり効率重視の攻略の一番楽しいところじゃないかなと私は思ってて、その自分の育てたいキャラクター、自分の使いたいキャラクターを主軸に置いて攻略していく楽しさっていうのももちろんある、ゲームだからあるんだけど、その効率よく育ててそこで獲得した資源を自分の使いたい方向に使っていくっていうやり方の方が個人的にはより効率的だと思うので、効率重視でいくんであればまず PVE の攻略完璧にこなしてください。いける範囲で完璧にこなす。でその上で必要なキャラクターのスペックしっかりと確認してもらって、どのキャラクターをまずしっかりと育成していくべきなのかっていうのを念頭に置いてもらうだけで全然育成の資源のその余り方というか獲得できる量変わってきます。で一応の話をしておくと、私のサブアカ今新抜レイドの3デバフまで一応攻略できました。3デバフまでいった。なんだけどここでちょっと考えてもらいたいのが、フルデバフを攻略するためにライアス育てるべきですかって言われた時、課金者だったら育てたらいいんじゃない、じゃあ無課金者はって言われたら俺は進めないかな。ライアスを例えば2昇格するぐらいであるならば他のキャラクターにしっかりと資源を割いた方がいい。なんでって言われると、新抜レイドっていうのはそのフルデバフが攻略できようがノンデバフが攻略できようが最終的にみんなが獲得できる報酬の量ってほとんど変わらないんだよね。もちろんルーンの量とか一緒じゃんね。で異物のかけらの量が違うんだよね。涙のかけらの量が違うんだけど、涙はそのうち無課金ベースの人でもコツコツやってりゃ毎週1回ないしは2回、入場できるものになってるから、いつかはごとつになるよね。いつかごとつになる。でそれがどうでもごとつに今なってないとダメかって言われたらそんなことはないと思う。だからフルデバフの攻略のために例えばライアスを育てるかどうか悩んでる人いると思うんだけど、ライアスとかあとはヤンヌとかいると思うんだけど、そのキャラクターを育てることはダメって話じゃないよ。じゃなくて今あなたはそれが確実に攻略できないとダメなんですかっていう疑問をまず1個持ってもらうだけで、効率的な育成の方向に行ってるかどうかっていうのの判断が取れます。でライアスなんかは他のコンテンツでもめっちゃ引っ張りだこじゃん最近ね、チャレンジライドとかでもすごく有効なキャラクターだし、ヤンヌに関してだって今後ね、新抜レイド系と拡張が来るってなったら多分適正キャラクターになると思う。でもそれを今どうでも攻略しないといけないものなのかどうかっていうのを一つ判断のポイントとして置いてもらいたい。というのもあくまで無課金でやってる人に向けて話すけど、あなたは無課金でやってんやから効率よく行った方が良くない。自分が今本当に攻略したいものが新抜レイドなのかっていうところとか見定めた方が良くないって私は思っちゃうって話です。でなんでそうやって言うかっていうと、もちろんライアス2昇格にしたら強いよね。強いと思う。なんだけどライアス別に2昇格しなくてもライアス自体の恩恵を受けることはできるじゃんって話です。1秒ごとに全てのスキルクールタイムが一部減少します、うんぬんかぬんとかってあると思うんだけど、ライアスのスペックをちゃんと正確に理解できてたらわかると思うんだけど、もちろん攻撃力によるその魔法防御力の増加あるけど、魔法防御特化の装備作るだけでもライアスは十分強いよね。例えばこれ新抜レイド用の装備にちょっと変えてみようと思うんだけど、まあ私のライアス今こんなもんです。22万ぐらい。まあ本気で調整したら多分まあサブアカでも35万ぐらいは目指せるかなと思う。だけど要はその自分の攻略したい段階がある程度この辺だっていう風に決めて、それが攻略できるぐらいのスペックにしていけばいいし、2昇格にするんじゃなくてこっちの装備を調整するだけでもっと味方全体に魔法防御のバフ飛ばせるわけだから、必ずしも攻略できてない要因がこれとかね、こっちの宝物とかってわけじゃないと私は思うんだよね。だからそういうところの線引きをしっかりしてもらうっていうのがすごく大事になってくると思ってる。で例えば、他にも使うキャラクターでいけばメイとかいると思うんだけど、メイの2昇格の2の2周には価値があると私は思ってる。なんでって言われたら、エクリプスにも使える、ワールドボスとかでスコアアタック狙いたい人もまあ当然使えるし、 PV コンテンツ基本的にメイちゃんって大体どこでも使えるよね。チャレンジレイドも使えるし、食いっぱぐれがない。でもライアスっていうのは常時引っ張りだこじゃないんだよね。いると強いコンテンツたくさんあるけど、
その育て上がってたらそれだけでね、自信持って出せるっていうのはもちろんあるんだけど、それ以外のところでも勝負ができるキャラクターだから、このキャラクターは。でもメイちゃんに関してはどうって言われたら、ソウルウェポンの効果からしてもそうだし、エーテルの強化値もすごく大事になってくるし、いろんなところでこの子はそのスペックが問われる部分あるよね。攻撃力特化にしてしっかりと攻撃力100万ぐらい目指せるのかとかね、もっと言えばだけど130万とかね、もっともっと高い段階狙っていけるキャラクターだと思うんだけど、そういう部分をしっかりと意識してもらって、まあこれちょっとごめんね、装備が違うね、一応アスカロンで装備作ってあるんだけど、まあそういう細かいところは抜きで、要はそのキャラクターをどういうスペックで運用したらどのぐらいの効果が得られるのかっていうのがしっかり分かっていたら、その育成の優先度っていうのもしっかりと判断ができると思います。でさっきも言ったけど、そのコンテンツどうでもあなたはクリアしないといけないのかっていうところとかも少し意識してもらうだけで、キャラクターの育成する順番って多分変わってくるよね。で個人的に例えば SA とかバランスとかイザヤ、メイ、この辺ってもうほんと引っ張りだこじゃん。どこでも今ほんと活躍するキャラクター。じゃあシアちゃんはって言われたらどう？シアのソルポンの効果ってすごい強いんだよね。めっちゃ強い。これ攻撃力の増加量 50%、防御力 50%、 クリダメ 100% 増加。めっちゃ強いじゃん。20秒かな、しかも。すごく強い。だから、言うことはすごく高いんだけど、シアっていうキャラクターは、どっちかというと、ソルポンなしでもその効果恩恵がでかいから、ソルポンにがっつり依存した使い方しなくても十分強いよね。だから、二小学にしたいし、もっと言えばだけど PVP で使えるようにしたいなって思って二小学しようかなって思ってる部分ももちろんゼロじゃないんだけど、じゃあ今視野を二小学にするためにソルエポンチケットを使うのが自分のアカウントにとって効率的なのかっていうのをいつも考えるようにしてます。これはメインアカウントっていうアカウントを私が運用してるがゆえに、そこからの反省とかいろんなところを考えて、別に視野って二小学だから必ずしもめっちゃ強いかって言われたらあんま変わんないよね。まあ変わるんだよ。変わるんだけど、厳密に言うと。変わるんだけど、二小学じゃないと視野使えないのって言われたらそうじゃないと思う。でも、メイちゃんが仮にこれ、ソウルウェポンが、小学もしてない。無印のソウルウェポンつけて、攻撃力特化にもしてないって なると、まあ、メイの旨味あんまりなくないって思っちゃうところがある。やっぱこのソウルポン効果でかいよね。ボス用ダメアップもするし。自分の攻撃力の何パーセント分のね、スタックが S1 で飛んでいくんだし。って感じ。だから、そういう細かいところを見てたときに、自分が本当に何を必要としてるのかとかっていうのをしっかりと考えてもらうっていうのがすごく、個人的には大事かなと思います。まあ、バランスなんかもそうじゃん。ソウルウェポン2小学するとすごく強いよね。味方の CD 現象。SL は？ボス用ダメージアップ。やっぱどうしても欲しいなっていう効果がついてる。だからそういうところを判断の基準にしてもらえば、まずソウルウェポンの育成の順番とかサポートの中でも特にこいつらは強化優先度高いよねっていうキャラクターいっぱいいると思います。でそいつらが絶対二小学じゃないと運用できないわけじゃない。まあどのキャラクターもそうだけど、二小学じゃないと運用できないわけじゃないんだけど、絶対に食いっぱぐれない系統のキャラクターを育てるっていうのに、私は重きを置いてるんで、このアカウントに関しては中途半端な育成するキャラクターっていうのは原則的にはあまり作りたくないっていうのがあります。これが最初の話で、そのための資源、じゃあどうやって確保していくのかとか、温存するやり方について、お話をしていきたいんですが、もう一番の要はこれだよ。移転チケット、これをどううまく使えるのかっていう話、をちょっとしていきたいんだけど、これどうだろうな、なんかすごい単純な話なんだけど、例えばだよ、私今このアカウントドザルタ持ってません。じゃあドザルタを今すぐ二昇格してくださいって言われて、みんなどうやって二昇格作る？これどうやって二昇格作る？あ、よく見たらベロニカ二昇、俺一昇格できるな、やろう話それちゃった。で例えばの話、私イザヤとかマーセル、これもう二昇格済みだからソルポンダブってんだよね。でこういうところのダブリ、これちょっと自分のアカウントのダブリ一回確認してください。こういうのすごく大事。別にダブってないキャラクターの余ってる数、これとかも確認してみて。で、例えばだけど、ドザルタの専用武器を獲得して、まず、例えば、まあ私今のところリヒトを使う予定がない。というか、まあ基本物理寄せなんで、こっちのアカウントは。物理寄せなんで、リヒト使う予定が今のところないんだけど、まあ別にリヒトに限って話してない。どのキャラクターでもいいんだけど、
この一聴覚のできるリヒトのソルポンをまず1回作ります。でそのままドザルタのソルポン入ってない専用武器に移します。そしたらドザルタのソルポンすぐ二昇格できるよねって感じで、そこからさらに、まあ、移転するのかドザをそのまま使うのかっていうやり方、まあ、いろいろあると思うんだけど、こういう風にすればすぐに二昇格って、作れるアカウントいっぱいあると思います。皆さんのアカウントもあよく見たらこれ二昇格できるなっていうの多分あると思います。まじまじとずーっと見てね、見ていけばあ二昇格できる、移転チケット1枚使ったらこのキャラクター二昇格だな、どうしようなみたいなところいっぱいあると思うんだよね。で特にだけどそれが二昇格済みのかぶりキャラクターで3個ソルポンがあったら、一昇格作って4個余ってるところに放り込めばこいつ二昇格できるなっていう風にいつも計画考えてるんだよね。で私の場合はこれかな、次移転する可能性があるとしたら名前忘れた、カサンドラの移転をあと2個くれば二昇格できるんで、これも移転候補として、今ちょっと考えてるんだけど、そういう風に効率的に移転の先を考える、だから二昇格から移転するとかっていう運用だけじゃなくて、その今あるソルウェポン のチケットを温存しながらとか使える環境を考えていくみたいなところは割と重要かなと思ってます。うん、で同じようにこれ宝物、無課金ベースで宝物の凸本当にきついよね、めっちゃわかる、見ていこう。カーセルに関しては2個5凸、マーセルに関しては5凸4凸、ハンクラに関してはこの間のチケットで使ったんでここに5凸あるよね。スカレも5凸で、チェイスは1回移転して宝物を移転してるのにこれもう3凸まで来た。グレコは5凸、ハンスも5凸、ロレは4凸で確か止めてるね。うん、で、タリシに関してはこの間、専用武器、誰だったっけ、移転しちゃいました。NPC のメイちゃんに移転しました。で、5凸4凸の宝物がある。で、エルゼに関しては、これたまたまね、二昇格になったんだよね。で、強い強いっていう話聞いてたから、試しにちょっと運用してみたけど、まあ強い。強いけど多分移転するかなと思います。将来的にね、移転チケットの余り具合見て移転するかなと思いますが、一応まあ育てました。うん、って感じなんだけど、こうやって見てもらったら分かるように、結構私の無課金アーカー、まあ何とか4凸とか5凸結構持ってるよね。宝物必要なキャラクターに関しては4凸以上最低限やってるかな。で逆にスペック的に PV 攻略で困ってなかったら、メイちゃんの宝物、 SE の宝物とかさ、結構みんな5凸まで持ってたりするけど、別にこれクリ率調整は装備のオプションでできるから、そこまで宝物凸は私は意識してないです。もちろん最高の効率を求めるんであれば、これを5凸にしてディーラーのクリ率もっと下げて調整すればもちろんいいんだけど、そこをするかしないかの判断とかっていうのも、結局そのキャラクターが最大限スペック発揮できるようにする、その最大限をどういう風に捉えるかって話だよね。メインを本当の意味で最大限するんだったら10凸にした方がいいよね。で攻撃力に全部オプション統一した方がいいよねって話なんだけど、そこまでしなくてもメインに十分なスペックがあるって判断するかどうか、こういうところもめちゃくちゃ大事だと思います。で、普段ガチガチに使ってないけどのキャラクターに関してはまあほどほどぐらいだよねって感じで、これ何が言いたいかっていうと、要は宝物の凸をどうやって進めていくのか、でチケットとして残すのか、あるいは移転候補として調整していくのかってすごく大事だと思うんだけど、例えば私昔、ディーラーが全然いなかった頃セレネずっと使ってました。でセレネのこの宝物一回実は移転します。移転したのにまた3凸になってる。これもしうまく4凸になったらこれも移転候補だよね。でそういう感じで、その使ってないキャラクターの宝物をバンバン砕く習慣っていうのをこのサブアカでは私ほとんどしていません。使ってなくても宝物あるキャラクター結構いるんだよね。まあ武器持ってたりだとかあると思うんだけど、要はそういう風な工夫から、例えば2凸の宝物がワンチャンランダムで重なって、25% チャレで3凸になりましたみたいなのがもしあったとしたら、そういうのを4凸にして移転するみたいな使い方、こういうことをするだけでも無課金アカウントのそのチケットの温存量って全然変わってくるよね。全然違う。0から4凸5凸作っていくのと4凸を5凸にするって全然違うよね。3凸を4凸にしてそれ移転して5凸チャレンジするとか、枚数で言ったらまあ
平均値で行くっていうか 100% で行くんだったら3凸の素材って普通に8枚分のチケットになるから、こういうところで本当に温存できてるかってすごく大事。この2凸のね、宝物、これ多分まあ3枚とかで多分できてると思うんだけど、3枚砕いたら、600のかけらです。600のかけら全然違うよね。3凸砕いて、確か1000だったっけ、1250かな、かけらです。1枚分チケットって考えたらすごくもったない。だからランダムの被りとかもしっかりと温存していく、まあ、ルシアスについてもこういう、もうこういうのもね、もしかしたら移転対象になるかもしれない。だからそういう風な、要は効率的なプレイっていうのもやっぱり意識してもらう必要が個人的にはあるかなと思います。でそれが要は自分が本当に育てたいキャラクターを育てたい時に育てられるだけの資源をちゃんと確保できるのかっていうところにもつながってくるし、今は私そこまでチケット温存できてないです。直近でいけばハンクラと、まあ、スカレ整備したし、あとエルゼ育てた。でも言ってまだなんとかチケットあるんだよね。これ無課金だよ、まだチケットある一応ね。エルゼに関しては武器、3凸から4凸にするのに確か25枚ぐらい使ったんですけど、20枚以上使った記憶があって、あ、武器チケなくなったと思ったちょっと後悔してたんだけど、うん、必ずしもまあ最高効率を常に目指してやってるわけではないんだけど、まあ、宝物とか特に資源が不足しやすいものに関しては分解せずにしっかりと使わないキャラクターのも取っといて、それらのキャラクターの凸を進めることによって将来的な移転候補を作っていくみたいなことも、かなり効率的なやり方になります。なんでそういうところもね、意識してもらうだけでも多分全然違ってくるんじゃないかなって気がするかな。あとまあ再研磨とかね、どこまで研磨こだわるかってすごく難しい。例えば最高値つくまでやるのかどうかとかですごく難しいし、こだわりたい人ほど再研磨はすぐなくなっちゃうと思う。で逆にある程度そのだから攻略できたらいいってみなすかどうかって、私これ判断の基準としてめちゃくちゃ大事だと思って、攻略ができたらいいスペックってなったら最大値じゃなくても別にいいんだよね。問題はそれ以外のキャラクターで、調整できるところをどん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 意識的に、調整していくことの方が私はむしろ大事だと思ってるから、そのこだわりすぎないってのがサブアカとか、まあ無課金アカウントに関しては私は一つ効率重視でいくんだったら大事かなと思ってます。もちろん最大値がね、例えば宝物とかでつけばもちろん火力もね上がっていくし、ある種効率がいいやり方っていうか、なんていうんだろう、ダメージ効率とかそっちの意味での効率はいいんだけど、資源としての効率は良くないよねって話です。だからまあそういうところをしっかり意識してもらうみたいな形かな。まあ特にだけど直近はこういうね、移転チケット系統、まあいろいろ配布もあったし、まあ数ヶ月に1回ぐらいは配布なんだかんだあるんで、環境に合ってないキャラクターはすぐに移転しちゃうっていうのも、まあ愛がないような言い方にはなっちゃうんだけど、まあ効率重視で遊んでいくには大事な考え方じゃないかなと思ってるんで、まあそのあたりをね、少し意識してもらうだけでも違うのかなというふうに個人的には思っています。で、あとはそうだな、強化石の下りも多分あると思うんだよね。まあ私の PV 装備に関しては基本的にはイヤリングはまあ最大強化までは極力やるようにはしていますが、最大強化ってね、どうしてもやっぱりそのかかる強化石の数多いじゃん、240かなんかそれぐらいかかると思うんだけど、そういう風にせずに、まあ取り戻したにするかどうかとかいろんな議論があると思うんだけど、その辺もね、うまく活用するっていうのが大事。例えばだけど取り戻した指輪に関しては追加スキルで再研磨するとかね、まあやってる人もこれは多いんじゃないかなと思うんだけど、例えば取り戻したイヤリングが出ました、でそれが例えばハンクラに持たせたいですってなったら防御虫ダメージ厳選したいじゃないっていうところとか、そういうのを調整してもらうだけで、強化スキルの温存かなりできると思います。通常の強化で言ったらいくらがかかるんだ、大体、取り戻してない状態のゼロのとこからスタートして、取り戻したの完了まで行こうと思ったら800ぐらい強化石いるんだよね。もったなすぎるね、800ってかなり多い。だからしっかりと取り戻したを、追加スキルの再研磨行って、特にイヤリングかな、個人的に、まあイヤリング補充とかに関しては、積極的にねスキルの再研磨を行って、欲しい追加スキルを厳選していくみたいな作業をするだけでもかなり強化石のロス減らせるんじゃないかなと思うし、そういうことをちゃんとやってるとね、レポートめちゃくちゃね温存できるよ。450枚
まだあるからね、俺レポート450枚。これ結構多いと思う。俺結構取り戻したの装備使ってるけど、取り戻した、これちょっと1個装備外れてるけど、これが回せるよ。取り戻したが3つ、取り戻した1つ、取り戻した4つ。結構あるくない？取り戻したが2つとかね。結構あると思う。だから、こういう風な形で、しっかりと再研磨していく。ほら、再研磨してあるでしょ。こういうのを無駄にしないっていうのがすごく大事だと思います。うん。まあ、すごい細かい話なんだけどね。こういうことを積み重ねていくことによって、まあ、ロスを減らすみたいなことができると、まあ、かなり無課金アカウントでは、その資源の温存量変わってくると思うんで、しっかりとそのね、再研磨を活用していくって形が取れると、やっぱ違うんじゃないかな、と思ってます。うん。まあ、ざっくりそのぐらいかな。あとはまあ、細かく、見ていけば、なんて言うんだろう。ポイントの使い方とかも、割と重要かもしれないね。専用武器の移転チケットに関しては、NPC 枠の移転をしっかりと行う。まあ、よく言われてるハンスの錬金術みたいなやつだね。こういうの。まあ、これはギルド、どういうギルドに属してるかによって獲得できるポイントの量がね、全体で違うので、なんとも言えないんですけど、NPC の突無課金ベースで進めようと思ったら、やっぱりもうこれが一番話が早くて。で、これでハヌスの武器、しっかり強化して移転する。で、まあ、例えば最近だったらドザルタとか人気あるよね。ああいう系統のキャラクターに振っていくとか、バランス性、ニッキーみたいな組み合わせで PVP で暴れてる人も結構いたりするので、そういう風なところに資源振っていくみたいな形を取れば、もうかなり効率変わってくると思います。特にまあ無課金ベース、NPC の強化は大変だと思うので、そういう風な使い方に専用武器の移転チケットは温存しとくみたいな感じかな。まあ今回私大社から、メイちゃんに移転してるけど、まあそういうところを結構意識して、私はやっています。はい、ざっくりそんなところかなって感じですね。で、その上でちょっと一つお話ししておきたいのは、やっぱね、異物とかをどう調整していくのか、この辺結構大事じゃないかなと思うんだけどな。例えば、私今 VP 力入れてるからグレソめっちゃとつりたい。めっちゃとつりたいし、グレソまだ一本も持ってない。持ってないんだけど、無知がごとつになるまで私絶対他のやつに行かないって決めてたんで、無知ごとつできました。で、王冠もごとつにできた。うん。で、お化けかぼちゃ。これ、今、一突の失敗ボナツキが、裏に控えてるんだけど、2回目のチャレンジかな。ごとつチャレ。なんとか決めたいなって思ってるんだけど、主力異物をまず、しっかり強化していく。もちろんだけど、5突をする前段階に、他の異物も3突とかぐらいまでは上げといた方がいいんだよ。いいんだけど、その、絶対に使うよねっていう系統の異物に関しては、使う頻度めちゃくちゃ高いよねっていう異物は、本当に優先的に育てるべきだと思う。例えば、これを、まあ別に、無知が必ずしももう絶対だっていうわけじゃないんだけど、無知も取り、グレソも取り、例えば高速具も取りってしてたらさ、いつまで経ってもすごい中途半端なアカウントになっちゃうんだよね。で、特にだけど、基本的にこのゲームは PVE 攻略頑張った方が獲得できる資源の量、ね、めちゃくちゃ多くなります。もちろん、最近はそのキャラクタースペックが高いんで、低突異物使ってでも攻略できるコンテンツたくさんあるんだけど、原則的にはだけど、PVE がまず、ある程度できるっていうのを前提に考えてもらった方が、いろんなところのロス少なくて済みます。なので、個人的に VP と VE の異物で迷うときは、まず PVE の異物、通常の攻略に使える異物を優先するっていうのが、まあ、大原則かな。うん。やっぱ、まあ、PVP もね、もらえる報酬よ、ちょっとずつはね、良くなってきてる改善は入ってるんだけど、やっぱり全体で見たら PVE で得られる報酬の方がいいです、このゲーム。なので、基本的には PVE で、しっかりとね、使えるような環境を整えた上で PVP に振り分けていく、みたいな形がいいのかなと、個人的には思ってます。うん。最近は私、PVP に力入れ出してから腰飾りがずっと欲しかったんだけど、いや、もう王冠がまず一回整理できるまでやめようと思って、そこはもう我慢した。うん、かな。で、無課金アカウントやってる人みんなわかると思うんだけど、なんかね、まあ、どっちかに振り切るっていうやり方も別に VP に振り切ってもいいし、VE に振り切ってもいいし、まあ、私みたいに中間攻めてももちろんいいと思うんだけど、失敗したくないじゃん。
基本的に。だから、あの中途半端なことを極力しないっていうのが一番私は大事だと思うし、本当に何が足りないのかっていうのを見定めるっていうのもすごく大事かなと思ってます。なんでまあそういうところをね、うまく、意識してもらって、よりまあ注意しながら、キャラクターの育成を進めるっていうのが個人的に一番ね、大事なところになってくるかなと思いますので、まあロスをねとにかく減らしたいと、あるいは効率よく育成していくコツみたいなののお話ができるとすれば、まあざっくりね今お話ししたような内容になってくるかなと、思っております。はい、というわけでまあ久しぶりに、無課金アカウントのお話をさせていただきましたが、なんとなく伝わるかな、まあ、これでいいのかな、わかんないんだけど、まあ私が普段意識的にやってるところってざっくりそんなところです。まあ特にだけど、ソルポンのその錬金術みたいなやり方とかは、無課金ベースの人は絶対にやるべきかなと思う、かな。まあ二小枠になったから移転するとかじゃなくて、もう早い人に関しては早い段階で移転チケットを使って早く、スタメンに上がるようなキャラクターを作るっていうのはすごく大事になってくるんじゃないかなと思いますんで、少しね、その辺、まあ、あ、そういうやり方いいなっていうところがあれば、ぜひぜひ参考にしていただけたらと思います。はい、というわけでまあざっくりそんなところでした。あのちなみにこういうコメントとかなんか本当にちょっと気になったんだけど程度のことでも質問いただけたらね、私としてはその例を動画でお話しさせていただけるいい機会になるので、ぜひぜひね、コメントなんかいろんなものをお待ちしております。はい、というわけで今回はこれにてお開きとさせていただきます。ちょっと他にもね、Q&A いくつか来てたので、またそれは別途、時間があるタイミングで、お話ししていきたいなと思いますので、しばしお待ちください。というわけで今回はこれにてお開き、また来週。